皆さんこんにちは。日本将棋連盟棋士七段の村中修司です。今回もですね、将棋大勢実況対局の方やってまいりますので、ぜひぜひ最後までごゆっくりお楽しみください。はい、ではね、早速対局もやっていきたいと思います。今回も10分切れ負けで読み上げ音声を加藤一二三九段に設定してあります。あなたが先手です。はい、私が先手ですね。相手は2段の方です。じゃあ今回ちょっと矢倉でいってみましょうかね。577銀と上がってで262筋を4飛ばしていきます。近年はねこう下先の歩を保留する矢倉もね多いんですけれども、今回はちょっと下先の歩をね伸ばして保留するですね、保留する矢倉減ってるんですよ。すいません、伸ばしていく矢倉が増えています。こう早めに突くことによって、後手にね4二銀3三銀と強要させて、急戦策をねなんていうんですかね、少し牽制するという狙いですね。以前はこう下先の歩を伸ばさない指し方が多かったんですけれども、近年はね伸ばさないと後手がこう急戦ね、むしろ伸ばしてもね急戦をして仕掛けてくる場合が、パターンがね増えてきまして、それをね、簡単に言うと牽制して早めに下先の歩を伸ばしてるということですね。この下先の歩を伸ばしてしまうと後に3七桂から2五桂とね飛ぶような手とか、攻撃パターンの幅がね、狭まってしまうっていうのが一つデメリットになるんですけれども、先ほど言ったように早めに歩を突いて3三銀を強要することによって、逆にね後手からの急戦策を牽制することができるというのがメリットになるわけですね。で相手方7三銀と、結構積極的に上がってきましたね。これは7五歩同歩同角とね来る可能性がありますね。そうですね、金上がり穏やかに指しますか。6八玉から7八玉とね、早囲いと呼ばれる形に組むのをね私の方含めにしてたんですけれども、7三銀がね結構早くてね、相手の方もかなり早く攻めてきそうな、雰囲気もありましたので、ちょっとね保留してということです。で、4三金右とねお互いがっちりとした矢倉戦ですね。はい。ここでね、4六角と出れば、この銀を牽制してね非常に穏やかな指し方です。3七銀と上がれば積極的、穏やかにいってみますかね、角を上がってね。はい、この時に、相手の方もね6四角これをやると、脇システムと言われるんですけれども、先後ね同型の形ですね。これ後手先手と後手も同じようにね角と銀の形を作るという、これね脇システムという形なんですけれども、形ですね。はい。で、9四歩、8五歩と伸ばせばね、通常のっていうかねよくある脇システムの形になります。受けるかどうか、作ってもありますどっちがいいかな。こっちをついてみますか。これ9六歩もあるところですね。大体の方は受けてきました。さてこれでねどう進めていくか。角交換して2六銀と出れば、脇システムのね積極策です。9六と1回突く手もあるんですけど、そうすると8五歩と変わってどうなるか。行ってみますか。角交換してみますかね。脇システムという話なんですけど、9六と1回ね突いてもらったんですけれども、9六と8五歩の交換を入れずにねこう棒銀に出ると、こうやられてしまうとね1四歩が咎められてしまったんで、相手の方も受けない方がいいんじゃないかってね考える方もいらっしゃるかもしれませんけど、これでね受けさせても反撃をねすることで、なんていうんですかね、カウンター狙いの指し方ってことですかね、後手の方はねと言えます。で今歩で取りましたね。これ銀で取る手もあったと思うんですけど、歩で取って今8五歩と伸ばしました。このね私9六受けなかったのは、これ9六とここで突くとね9六8五歩と交換が入った形になるんですけれども、ちょっと複雑なんですけどね、ここで9六を突かなければ一手早くこう攻めれるっていう計算ですよね。今角交換する前に9六だと8五歩と変わって、今9六とついて後手の手番という感じだったんですけど、これですとね9六歩の1手分早く攻めると、ちょっとお分かりいただけますかね。ちょっと複雑なんですけれども、9六をね省略することによって1手早く攻めかかることができたというのが、一応今回私の工夫といえば工夫ですね。はいただねこの9六歩と玉のそばのね端を伸ばしておくのも、非常に大きな手なので、必ずしもねなんていうんですかね、受けないで指せばそれだけでうまくいくっていう単純な話でもないんですけれども、相手方1三歩でしたね。これはちょっと非常に手堅い手というか、そうですね、少し弱気までいかないですかね。これなら少しこの銀がね威張るんでね、私の方としても嫌ではない感じです。さあここ迷いますね。この銀が安定してるので、4一角とか打ってさらにプレッシャーをかける手もありますし、2四歩から普通に交換する手もありそうですね。銀交換ね。プレッシャーが今銀かかってないってことですね、要はね。はい。ただ3七桂とか飛んどく手もやってみたい手ですね。よく見るとね3七桂も非常に大きい手です。ただ3七桂だと6五歩から反撃してきますかね、さすがにね。はい。
まあ2四歩一回ついてみますか、とりあえずね。はい。これでね、2五歩同歩3七桂っていうのをやってみたいんですよね。うまくいくかどうか。同銀同銀同飛車でね、普通に、角銀飛車銀交換もあるんですよね。で2五歩同歩3七桂ってのは欲張った攻め方です。はい。まあどっちがいいか。まあ銀交換も大きいんでね、迷うとこですね。これはね、2五歩同歩3七桂は銀置いたままね、桂馬までさばいちゃおうっていう指し方です。まあただ、まあそうするとね、後手の方からの反発も考えて、まあやってみますか、じゃあそっちをね。同銀も非常に有力です。同銀同銀同飛車でね、普通にこう棒銀でさばくってことですよね。これで桂馬を飛んで、さあこれでね、銀を置いたまま、まあ飛車角銀桂でね、今日も含めてですけど、まあ、角を持ってますから、全ての攻め馬で攻めようっていうね、ちょっと欲張った、指し方です。まあこの銀と1五の銀と後手の7三の銀を比べると、まあ1五の銀の方がね、まあ相手の王様に対してかなり迫ってますので、まあ主導権を握っていることは間違いないですね。はい。ただこういう時に相手にね角を持たれているので、この角を打ったね使った反撃には気をつけたいとこですね。まあ例えば5九角と打って今飛んだ桂馬を狙ってくるとかね、ここでね後手の番なんですけれども、5九角ただ、まあ、ここで5九角ですとね、まあ、桂取りなんですけれども、こちら側のねまあ働きにはそれほどまあなんていうかまだ効いてこないので、まあそこは少し安心ですかね。まあ打たれる可能性もありますけれども、はい。あとまあ3九角とここで打っても3八飛車と寄ればまあ角が取れますね、現状だとね。まあ先ほど言ったのはね、まあ6五歩とここの歩を突いて、まあ、この歩をぶつかって同歩で取ると、まあ、3九角という組み合わせですね。で相手の方王様を引きました。これはね、まあ、飛車角銀桂香のね圧力がすごいので、まあ、かわして受けようってことですね。ただまあこれは桂馬を予定通り飛びたいところです。さあこれでねかなりへこませたので戦果は上がりましたが、まあ、具体的にねこの後潰せるかどうかという勝負ですね。さあ難しいです。ここに桂馬を飛んだんでね、次3七角という手が後手の方としては狙いとしてあるんですね。なのでまあどうするか。まあ2四銀と出て潰せればいいですね。2三歩に1三桂成1三香成といった順でね、まあやや強引な嫌いもあるので、それでうまくいくかどうか。まあもう一つはね、6一角とここに角を打っとく手も非常に魅力的ですね。あと3一玉は一番いい手だったと思います。これでね、少しでもね、まあ先手の攻めを軽減して、まあ特にね、まあこう突っ込まれてしまうとね攻め切られてしまうので受けに回ろうということです。まあ2四歩と打っとってね、なんていうんですか、力をためとく手もあるところで、いや難しいところですね。どうするのがいいかな。まあ角6一角は第一感なんですけどね、この金を狙って。ただまあ3七角といったね寝技をまあやってきてという感じですね。さてどうするのがいいかな。2四銀と出とく手もある。2四銀2三歩、まあ1三銀ちょっと乱暴かな。角でも打っとく方が自然ですけどね。角でも打っときますか。これねぼんやりしてるようですけど、4三角成とね、取って、まあ、同金に、まあ、2三歩とかね、まあ、この2筋のところの具合とこの角の利きの具合でね組み合わせて攻めてるってことですね。まあこれね多分4二玉と上がるのが一番こちらからすると気になる手ですね。まあ4二玉ちょっと上がりにくいとは思うんですけれども、4二玉と上がってまあ王様もどんどんね、まあなるべくまあこの角と近づいちゃうんですけれども、この飛車角銀桂香がね、まあ、2筋もろに効いてるので、まあ4二玉からまあちょっとこちらの方にね、場合によっては5一玉で強引にね王様で角を取ってしまうといった感じで、なんか王様をこっちに逃がしたいですよね。もうこっち壁になっちゃってるんで、まあ4二玉と上がって、まあ下にいると下段にいるとね、まあこちら私の方から見ると冗談ですけど、まあ守る側から見ると下段にこう収まれると危ないので、まあ、上に上がってね受けやすい形を作るっていうのがまあ一つね、まあ受けのポイントなので、まあそうやられるかなという気もするんですが、それかまあ3七角と打って、まあ飛車をね狙って少し攻めを緩和を狙うと図るとね、まあどちらかかなという気がしますね。はい。まあ、4二玉だともう1三桂成とか飛び込んでガンガン攻めていく感じになりそうですね。同銀なら2一飛車成ですね。これ1三桂成、同銀なら1一飛車成、玉が上の場合ですね。同香なら1四歩で攻めていくといった感じです。さあ3七角でね、これは打ってみたい手ですよね。まあこれだと2九飛車と引いて、まあこれ2八歩と打たれるんですけど、4九飛車、あ、そうですね、組み合わせでしたね。そう、この組み合わせね、手の組み合わせを指してきました。さあこれで、実はね切って金打つ手もあるかなと思ってたんですよね。4三角成同金で3八金と打ってね角を
角しちゃう手もあるかなと思ってたんですよね。あとは1三桂成同桂1四歩だと2八歩ってことですかね。それでそうですね、玉飛車を逃げた時桂馬を逃げるといった感じでしょうか。なるほどなるほど。いや粘り強い手ですね。切って金打っちゃおうかな。さあそれでどうなるか。角をつないでくるとかあんのかな。いやちょっと難しいです。ここは考えますね。いや4二玉は非常に粘り強い手だと思います。銀上がる歩打つ桂なる端から突破していってどうか。そうですね。いや難しいとこですね。いやここは考えますね。切って金打つとちょっと単調かな。あとは銀を引く手もありますね。銀引くと4八角成方だ。桂なる同桂歩打つ桂歩を打つ飛車回る桂逃げる。それは逃げられちゃうから不満かな、さすがに。いやいやこれはなかなか3五歩も普通です。こっち突くのが普通かな。いやこれ難しいとこでした。いろいろ考えました。切ってね3八金と打つ手もあるんですけど、3五歩はね少し同歩なら3三に歩を打てるようにしたというテクニックですね。すぐ切る手もあるんですけど、例えば5一玉とかね追われたタイミングで切る方が形かなという考え方ですね。はい。この手はねできれば桂馬を飛ぶ前に突いときたいんですよね。できればねやっぱこうなってしまうと取ってくれないんで、理想的に言うとね2五桂と飛ぶ前に3五歩と突いて同歩と取らして2五桂、ちょっと今口頭になってしまったんですけど、ここで同歩と取ってくると3三歩と打てるんでね、そこ手抜かれちゃうってことなんですよね。ただこれで角を切ってどうでしょうか。金を打って、この金打ちがね私の狙いのっていうか角を取り返すのがね狙いで、かなりねバラバラにダメージを与えてますので、いやただね、先に角を渡してますし簡単ではないですね。これね叩きも手筋ですね。さあ飛車どこに行くのがいいかな。あと何分？寄るか3分です。寄るかどっか深く回るかですね。一個寄るのが普通かな。一個と角打ってくる。いやそんなことはないですよね。取って浮く。7九とかにも思い切って逃げちゃう手もありますね。ちょっと遊んじゃうかな。3八に乗りますか。さあこれで角を打ってくるかもしれないですね。4八角打ちとね。取ってきましたか。同香ですね。さあどうでしょうかね。これね飛車と金がね積んでますけど4八金とかやれば動いてくるのでね。あとこの玉形がやっぱり後手の玉形がバラバラというかね大駒どっかでね両取りとかで狙いやすい形。それなら上がってきました。ただこれは取り込んでこれは攻めはねつながってる感じですね。同金これね角打てるんでこれ優勢になりましたね。この角打ちがきついんですよ。今ちょっと6二玉かと思うけど3四歩同金がちょっとあれでしたかね。この角打ちは痛いと思います。ここにあるね銀桂香を拾う。あと2五金に同角成を用意してますから、今の3四金がねちょっとどうだったか。でも他の手も難しかったかもしれないですけどね。はい。そうですね、これだと金の方を取って銀桂取る方もありますけど金が大きいですね。はい、これははっきり、優勢ですね。はい。このあとは3九の飛車を使うことができればよりはっきりしてますね。金貨寄りますか。これでね飛車成りを見せて、おそらく流してはもらえないんですけれども、一回金を寄って4三馬からすれば王様がこれもね防いでますね。ただ馬が王手で入れますね。これねこれで、7二に銀以外の馬だと3二に飛車が成れます。玉上がりました。これはでもさすがにね、不安定なので、金打っちゃうのがいいかな。ベタっとね。はい、これでベタっと打って8六歩とかついちゃう手もありましたが、玉頭なんでねこういうとこ使わずに飛車を狙って3二飛車成をね、実現させるのが一番分かりやすい感じですかね。はい。ちょっとね3四金を境に形勢が傾きましたが、その前まではね難しかったと思います。相手の方の3一玉から2二銀という受け方はね非常にいい受け方だったので、はい。で、歩を受けました。渋いですね。これはどうするのがいいかな。取って普通に両取りですかね。これで銀の両取りでこの銀を取ればまた3一飛車成があるんでね、いろいろあるとこですね。これはちょっとすいません、形勢がね離れてしまったので、はい、もう後手としてもちょっとやり方がね難しかったとは思うんですけど、これもいろいろありますけども切っちゃいますかね。はい、もうね王様が万全なのでもう1枚飛車が鳴って、はい、これはあとはね押せ押せという感じでねいけそうですね。これ鉄壁ですからね。はい、角を受けましたか。さあこれはどうするのがいいかな。切っちゃうのがいいかな。はい。
まあいろいろありますよ。これはもうこれが一番いいってねいうわけではなくて、まあこれで詰めの角取りでね、まあ8三金、まあ飛車渡して不安ネオでもこれね、まあご覧ください、この矢倉がもう鉄壁ですから、もう飛車渡しても大丈夫です。はい。そうですね、銀を引きました。さあどうするのがいいかな。まあ銀をとっつい取って、まあこういう時はね、1枚ずつ守備駒を剥がすのがね一番いいんですよね。まあこうやってね、まあいっぱいいろいろありますよ。ほんと繰り返しなんですけどいろいろあるんですけど、まあ守備駒を剥がしていくというのが一番、まあね、銀受けですか、まあこれは桂馬を取ってね、こうやって1枚ずつね駒を取っていけば、まあこれも9六桂からね、まあかなり相手のさん、まあ詰めろ級ですね、詰めろですね、はい、9六桂から詰む手があるので、詰めろになりながら、相手の守り駒を剥がすっていうのがね、まあ一番こうなんですか、効率がいいというか間違いがないですね。いろいろありまして、もちろん2一竜とかね桂馬を取ったってよかったし、はい。ちょっとね3四金を境に、形勢がね離れましたが、まあ、これ桂から詰みですね。はい。ちょっと手数はねかかりますが、ありがとうございました。これは日頃の行いが出ましたね。はい、いかがだったでしょうか。今回はですね、将棋ウォーズで実況対局の方をやってまいりました。まあ、戦型が相矢倉ということでね、まあ私の一番好きな戦型だったんですけれども、まあ脇システムと呼ばれるね、脇健児八段がね得意とされている形なんですけれども、その形に進みましてね、まあ以前もこの村チャンネルでね脇システムあったと思うんですけど、まあ、戦後同型の形から私が棒銀になって攻めていって、まあうまくね相手の方の受けをね突破して押し切ったという内容でした。この動画のね詳しい解説は解説編の方を合わせてご覧いただければなと思っております。この動画良かったらという方はグッドボタンを、チャンネル登録の方もぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた。